か追いかけられてそんな気配あるな。なんか追われてるかも。今？まだ僕の上をヘリが飛んでるぐらいかな。いたー。何ですか？何ですか？いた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 。今すぐでも応援ちょっと難しいんだけど、どんなの？大丈夫か？え、な、な、何ですか？危険だ。犯人がいるらしい。危険だ。大丈夫、大丈夫ですか？大丈夫ですか、キャップ？ああ、うわー、すごいことになったら。大丈夫か？あ、だ、大丈夫じゃなさそう。あの、バイクなくなっちゃったんですけど、僕の。あれ、君のか？僕乗ってたっす。あ、あれ、犯人が乗ってたバイクだ。君、かなくんか？あ、なしまです。ああ、彼はどうやら犯罪に巻き込まれたようだ。捕まえよう。警告なしにいきなり引かれて殺されたんですけど。本当か？すまない。犯人だと思ったんだ、すまないな。言ってくれたら全然止まるのに。あ、すまない。キャップ、ちょっとごめんな。じゃあ俺、ごめんすぎます、キャップ。すまない、これをあげよう。ああ、ミルク。すまない、許してくれ。キャップ、何があったんですか？いや、どうやら犯人がここで追われてたな。バイクに乗ってる、まさかバイト仲間とは。犯人、何の犯人なんですか？それを知らないんだ。え、何の犯人だ？コンビニか。コンビニか。コンビニ強盗らしい。コンビニ強盗？調べよう。大丈夫か？なんか、あの、引かれました、いきなり。どうやら誰か引かれたらしい。いや、お前や。大丈夫か？なんかバイクで言ってたら急に後ろから警察に突っ込まれて。誰がそんなひどいこと。記憶喪失。いてて。かわいそうっす、キャップ。かわいそうだ、すまないな。銃持ってます、キャップ。違法ハックも持ってます。まあ、信じてたのに。未遂です、まだ。そう、車を爆発させられてかわいそうに。全部お前や。未遂らしいぞ。銀行強盗は警察がたくさんいるときにしたいなと思って、今二人しかいないですよね。ああ、私で一人、私一人。やっぱもっといる時の方が警察の方もいいかなって思ってました。お前、いいやつだな。そんないいやつ俺は引いちまったんだ。かわいそうに。交渉もなし、いけない、引く警察がいるとは。申し訳ない。止まるも俺がブレーキの仕方わからなくて、申し訳ない。本当にすまない。いいですよ、キャップ。今日なんか、あれなんだ。さっきからブレーキが効かないんだ、あんまり。たまに効かなくなる、申し訳ない。一緒にバイトしたやつを捕まえたくない。彼を銃刀法違反だけで勘弁しちゃってくんねえか。あ、了解です。ちょっと免許持ってるんですけど、いいですか、キャップ。あ、免許もじゃあ切る。無免許も切って大丈夫ですよ。免許、家に忘れてて。はい、あれ自分のバイクです。これ、キャップ、コンビニ強盗したかどうかってなんか分かるポイントあるんですか？カメラ。あ、カメラか。うん、まあ、後でじゃあ、あれだ。詳しくは分かんないけど、カメラでも姿を侵入してる場合や、その場に銃弾や血痕の証拠があれば、それを調べると断定することはできるのかもしれない気がします。そう、でも君はやってないだろ。やってないです。やってないっていうから、キャップ、やってないっぽい。カメラやってない。通知が来たらまずカメラを見て、その人の姿を目視で確認して警察内に情報共有することがいいのかなって。詳しいな。キャップに教えてもらいました以前。あ、ね、キャップ。そうなんだ。赤ちゃんだから1日前のこと忘れちゃうんだ。すまない。俺とはチェイスしない方がいい。めちゃくちゃだからすまない。これ車ってどうしたらいいんですかね。どれ？あなたがあのグレネを投げて撃って爆発させた車。これは多分な、はい、どうしようかな。あれパクったやつでしょ。でもあれ自分のです。え、あのバイク自分本人のでした。なしまかなって書いてました名前が。やっちまった。なんで0円押収しといたんで。あ、だからインバウンド。インバウンドで俺持ってくるわ今から。なんてバイクだ。かわいそうに。ひどい警察もいたもんだ。いや、なんか噂には聞いてました。あの人は一番特殊だから。あの人は一生懸命とは聞きました。声上げてもあの容赦なく引きに来ました、あの人。じゃあ40万でよろしく頼む。はい、ありがとうございます。いいんです、いいんですよ。アクセルとブレーキ間違えちゃった。いいんです、いいんですよ。いいんですよ。やっちゃったからこれも行くしかないと思った。いいです、頑張ってください。ごめんね。はい、いいですよ、いいですよ。いいですよ、キャップ。警察も大変だと思うので。この前のバイト楽しかったぞ。あ、まあそう、僕今ちょうど電話して建築やらないですかって聞こうとしてました。それ誰にだ？あ、それキャップにです。キャップ電話鳴ってませんでした、さっき追いかけてる時。すべてが繋がったよ。あれ治ったらバイト行くか。あ、そうです。バイト、キャップバイトどうって聞こうとしてました。三次のバイト一緒に行ってくるわ。キャップ行ってらっしゃい。ああ、よし、バイト行けると面白くなった。ああ、行きますか。おはようございます。あの、おはようございます。建築バイトとか興味ないですか？あ、行きます？僕持ってますよ、免許全部。あ、私これからバイトが決まっているんです。あ、じゃあ全然、はい。あ、来ました、メンバーもう一人です。よし、行こうじゃないか。親方モードだ。え、キャップ行くんすか？ああ、カノ君誘われてな。ああ、行きますか。
パップ、今日ちょっと僕23時から警察の体験行きたいんですけど。本当か、多分俺に言っても意味ないです。俺はあの偉そうなだけでランク3だからな。あ、そう、あ、そうなんだ。その経験はないんだ。銭形さんって警察じゃないんだ。あ、僕すいません、ニートです。あ、ニートなんだ。インターポールかと思った。あ、そうです。じゃあちょっと、なんか4人乗りの車持ってないですか？持ってますよ。え、前と場所違う。そうなんですよ。ここめちゃめちゃ楽っすよ。え、これ楽なんだ。うおー、すごい。キャップ別の場所ですよ。どう考えても一緒の場所なんです。これちょっとかなく何言ってるか分かんないけど、はい、あのとある切り取りを見たんだ。切り取り、はい。あの完全に君は私をコンクリで埋めるように見えたいや、そんなことないですよ。本当か、キャップ、そんなことない。よかったよかった。たまにコンクリートあの埋まる事件あるんで。こいつそういうことかと思ってた。あ、まあまあありますよ、そういう時。まあその程度で友情は壊れないかな。いや、そうなんですよ。そんなにそこ友情固いんですか？いや、それはもう大親友ですよ。私に結構悪口言ったやつ全然覚えてるから。まあ僕一回も言ったことないです、キャップに悪口。本当ありがたい。もうね、みんなすぐ俺をなんか無能とかアイテムボックスとか言ってくる。ありえない、ドラえもんじゃないんだから。その武器をフルカスタムするのいくらぐらいかかるんですか、キャップの？してないぞ。あ、してないんだ。そうそう、あのどうせ奪われるからカスタムしても意味ないと思って。誰がやっぱ強いですか、警察だと。警察はな、今もいないが後藤レムってやつが最強だった。噂聞いたことあります。今もいなくなっちゃったんですか？すごいのが、今は来てないな、ちょっと。そいつがいた頃は、そいつの名前がステートあるだけで犯罪が減ってた。すごいな。そう、一回検証のために私、ゴトレムでやったんだ、名前を。はい。30分、本当に犯罪が起きなかったから、びっくりした。30分で罪悪感感じて変えちゃってるじゃないですか。あ、よくわかったな、そうだ。あ、そしたらすぐ犯罪が起こってた。あ、よし。舐められすぎだろ。伝説の警察がいたんだな。今いる人だと誰が強いんですか？今はな、多分ハク夏目が強くて、うん、あと異性だけは私が一番いいぞ。あとはな、ハツカネルもまあまあ強いぞ。あー、そうなんですね。そう、あいつは男をちょっとたぶらかせすぎて。そうなんですか。あ、実はキャップに一回匂わせしてきたからな。え、どんな？いや、キャップとネルな、はい、初期面なんだよ、この。ああ、なるほど。そう、俺が最初の警察で、あいつは二人目みたいな。キャップ最初の警察なんだ。そう、一番、そうです。歴だけ長いです。で、あいつと一緒に警察やってて、はい、コツキだって、あ、ちょ、この子いい子だなと思って、ちょっとほのかな、淡い恋心的なのキャップが抱いてて。はい、キャップの。そしたらネルが、はい、僕好きな人がいるんだって急に言ってきて。え？で、その時に、はい、ネルと接してた男子、ほぼ俺とあのハゲな所長だけだったんだよ。はいはいはい。この所長好きにならないだろ、絶対俺だと思って。コナンって知ってるか、漫画、日本の漫画。知ってます、知ってます。キャップとネル、コナンめちゃくちゃ好きで。ああ、僕も好きですよ。本当か。コナンの話ばっかしてたから気が合うから、これはと思って。ああ、絶対俺だと思って。はい、俺も、いや、キャップも好きな人いるんだって。誰って言われて、ネルには言えないよって言って、はい、僕もキャップには言えないよって言って、え、そういうやつと思って、はい、一月貯めてたんだよ。はいはいはい。なんか物あげようと思ってダイヤ的なの買ってたんだ。はいはいはい。そしたら一月後に、今からデート行ってくるねって無線で言われて、まあその日は退勤したわな。誰だったんですか、相手は？相手はヒーローってやつだった。ヒーロー、誰だろう。不動産屋でこの町で結構金を持ってる。ああ、所詮金ですかと。キャップ、はい、そう、悲しかったんだよ。で、この前ハツカネルに迎えに来てって言われて、はい、この町で一番高いなんかセンタービルみたいなとこ迎えに行ったんだよ。はい。なんでここにいるんだって聞いたんだ。彼氏に連れてかれてって言って、もう墜落しようかなと思って。あ、もう付き合ってるんだ。あ、そう、付き合ってるんだ。あ、その ヒーローさん。そうそう、ヒーローさん人質にとってネルさん呼んだらどうなるんですかね。ただな、ヒーロー俺の親友なんだ。ああ、一番きつい。一番きつい。何も言えない。一番きつい。地獄のような警察の毎日だったよ。やっぱもういろいろあるんですね。あるよ。でもね、キャップはこの町が恋人だから。もうこの話をしたのはシャンクズと2人目だ。キャップここ残ってるじゃないですか。あ、すまない。キャップナチュラルに忘れる。真ん中やってていいっすよ。あの見栄えが埋まってるっぽかったから。あ、ほんとだ。右端埋まってる。恋愛ってどうやってやるんですか。俺が一番聞きたいよ。俺一番聞きたいよ。
どうやってやるんですかね。なんかでも出会い系サイトがあるんですよね。出会い系サイトがあるんですか。そうなの。なんか Tinder みたいなのがあるって聞きましたよ。なんか昨日救急隊の女性の方に相談があるから話したいって言われて、僕遊園地とか一応下見っといたんですよ全部。で素晴らしい、2人でちょっと車でドライブしながら話聞いてたら、救護内でみたいな、こういうことをどうやって改善したらいいかなっていう悩みを、ジェットコースターがガタガタうるさい中、相手は顔色一つ変えずにお悩み相談聞いてました。僕一人で観覧車3周しといたんですよ。なのになんかここの3人ダメだな。花君コナン好きなの。あ、コナン結構好きでした。俺の名前は高校生探偵工藤新一、よろしくな。怒られるぞ。あ、やばいやばい。コナン、そう、ハツカネルコナン好きだから、コナンのキャラの真似したら喜ぶんだ。あ、じゃあ工藤新一いけるかな。工藤なんて言ってる。新一、工藤新一だ。よし、いけるぞ。逃げるぞ。いや別に僕ら悪いことしたわけじゃないっすよ。本当か。おいおい、あ、お、あろ、なんか年取った新一みたい。誰がだよ。そのまま戻れなかったコナンみたい。誰が統一中だ。おいおい、これ赤井秀一ってわかる。わかります。スナイパーの人ですよね。赤井秀一かっこいい。そう、俺ホーだけ似てるよ。ホーだけ。いや、ちょっとやってください。おお。これだけなんですけど。これしかできない。なるほど。そう、ハツカネルも赤い周知好きだから、ちょっとだけ真似したら結構食いついてきて喜んでくれるんだ。そう、他もって言ったらできないから、ほうしか言わない。じゃあキャプさんはネルさんに片思いなんですね、まだ。いや、多分両思いだっす。赤い周知がビルの反対側からジン撃つシーン覚え、わかります。これ完コピできるよ、それ。あそこめっちゃいいですよね。ピュン、完コピ。後ろ8時の方向、バカラ400ヤード離れて。そうそう、最初スコープ越しに目の横かすってね、弾が。赤い周一。ちょっと両肩が順番にパンパンって打たれちゃうんですよね。そう、ちょっと痛がるやつね。ちょっと痛がるやつ。久しぶりだな、年恋人宿敵さん。それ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 、そこめっちゃ好き。あそこめっちゃいいっすよね。名シーンっすね。名シーン。今似てたけどな。いけるんじゃない。ちょ、ネルさん、カンコピやってあげてください、もう一回。あ、ほんとか、ちょ、やってみよう。ちょっと赤い周知のコスプレしとくわ。赤い周知のコスプレとかあるあるよ、作った。あ、そうだ、前のあれだ、バグで流れちゃったんだ。あー、歪みでね、聞いちゃいましたもんね、一回。そう、バズライトイヤーしかない、今。いや、もうキャップの声ちょっとバズライトイヤー似てるなって思ってました。ほんと。あこちらスターコマンめっちゃ似てる。あめっちゃ似てる。あ、こちら、めっちゃ似てる。そっくりだ。すげえ。あれあれ、アンディのおもちゃだ。あ、やばい、アンディが来たぞ。すやばい、無限のカラーだよ。ウーティー行ったか、アンディ。やべえ、結構これ褒められる。これめっちゃ似てる、これめっちゃいい。本当か。ちなみに私レックスもできるぞ。レックスって緑の恐竜。アンディ、アンディ、こっち来て。アンディ、クリだ。あ、バズ。僕トイストーリー好きなんですよ。俺衛生外なのに、いや最悪だ。めっちゃ似てる。本当か。前まで恐竜のやつでやってたぞ。めちゃめちゃそう。めちゃめちゃ似てるじゃないですか。あ、この今ウッディをずっと探してるんだ、この街の。ウッディ。あ、ウッディな。ウッディはどこだ。バズ、ウッディまだいないの。あ、いないぞ。レックス。すげえ。あ、これどこ行ってるか分かんないな。これちなみに。変えた。逆方向行った。ああ、行ってしまったぞ。大丈夫ですよ。あった。こんなに笑ってくれるの嬉しい。すげえ。めちゃめちゃすげえ。いってらっしゃい。ダーツの旅。所さんだった。ウッディを探してるから、ウッディ見つけた。ウッディ見つけたらすぐ言います。あ、無限の体や。二人で。ああ、行くぞ。うわ、すごい、本物だ。おお、トイストーリー。本物ではない。本物ではないか。ああ。マルチバスバズだ。見つけたら言ってくれ。わかりました、すぐ言います。ウッディいませんか。ウッディ、ありがとうございました。ウッディいませんか。バズられたやつ探してるんですが。ウッディ見てないっす。じゃあな。はい、無限の彼方へ。さあ行くぞ。うわ、すごい、絶対無限の彼方へ行けんて。本物だ。おっせー、おっせーな、あれ。